皆さんこんにちは、スターディーの河野玄斗です。この度 YouTube チャンネルをリニューアルします。はい、改めて自己紹介しますと、現在東京大学医学部に在学していまして、司法試験にも合格しました。で、それをきっかけにいろいろなテレビ番組に出させていただきまして、頭脳でも2連覇しました。で、現在初著書シンプルな勉強法がシリーズ累計10万部を達成しまして、で、来年の春にその図解版も発売されることが決定しました。で、現在タイ語版、あと中国語版、こちらも販売しております。さて、このチャンネルでは勉強によって次世代の担い手となるような人材を生み出していくことを目指します。今は人それぞれの環境によって質の高い教育を受けたくても受けられない人がたくさんいると思っていて、 YouTube にはこの格差を小さくする力があると僕は考えています。で、上げていく動画の方向性としては、受験勉強に関するもの、これをメインに考えています。で、動画の対象者としては主に難関校を目指している方が中心となりますが、幅広い層の方々にとって勉強の助けになるものだったり、勉強で楽しいと思ってもらえるような、そんな動画を上げていけるようになっております。具体的な動画の内容については、高校数学の内容を完全に全てパターン化する高校数学の全パターン化、あとは高校数学を少し応用させるだけで一気に広がる世界、例えばログアイとか、これを楽しんでもらうためのちょっと背伸びな高校数学があります。他には毎週月曜日に基礎力を爆上げする数学基礎マシマシ、毎週木曜日に抽出できるエッセンスの多い要問を扱う数学入門道場、あとは毎週土曜日に自作問題を扱う河野玄斗からの挑戦状、これらを上げていくので、ぜひチェックしてみてください。今後の展開としては、数学以外の科目も扱っていき、また豪華な講師陣も招いていきたいと考えているので、ご期待ください。現時点でもその豪華なコラボが決まっているので、そちらも楽しみにしていてください。その他、もしこういう動画を上げてほしいというものがあれば、ぜひコメントください。全部読みます。編集ディレクション担当のルークとともに、本日より新生スターディが始動するので、チャンネル登録、高評価、そしてもしよければ通知をオンにしておいてください。それではまた次回。